仙台市野草園。仙台市野草園は、仙台市大白区の大都市寺山公園内に位置する植物園で、東北地方に生える野草を中心に植栽されている。指定管理者制度に基づき、仙台市公園緑地協会が管理している。日本植物園協会加盟園。東北地方に生える野草を中心に、高山から水辺まで様々な環境に生える野草を植栽する。 大都寺山の北西側斜面、標高64.0メートルから117.1メートルに広がる。園内の北東に、新葉樹、南東に、高山植物、中央西側に、芝生広場、その南側に、屋内展示を行う野草館を置き、低い谷間に池を作って、水辺の植物、中央付近には、椿や、奈良類など紅葉樹を植える。園路に、 萩のトンネルや、水金靴、彫刻等を点々と廃する。年間を通じて様々な催しがあり、特に秋の萩祭りが知られる。面積は9.5ヘクタール、総本500種、木元370種。入園料は大人200円、子供50円で、野草館の利用は無料。開園期間は3月20日から11月30日。無休だが、野草館は、 通年利用できる12月28日、翌1月4日休館。入園券は野草館内で販売している。野草館には市民が利用できる企画展示室や図書室、送輪文庫、喫茶店などがある。野草園は学者の加藤武雄が弟の加藤六夫と共に仙台市に持ち込んだ構想に起源を持つ。 加藤は、戦災復興が急速に進む仙台で、かつて街中にあった野草が消えつつあることへ、二十万坪の敷地を持ち入場者が自由に野草を採集できる場所を作ることを考えた。当時の岡崎栄松仙台市長は、折よく1949年、昭和24年に取得した、もがさき、大都寺山4万坪を日下げすると答えた。大都寺山は、 旧仙台藩主の伊達市の所有地であったが、そこから国に売却され、少年院が作られる予定であった。しかし、それでは、風地地区に指定された山に、一般の人々が立ち入れなくなとして住民が反対運動を起こし、仙台市が取得することになった。その土地の森林はそのまま手をつけずに残し、一部の土地を NHK 放送所に貸し、残る部分を、 市民の散策場所などに活用しようというところに、野草園の構想が持ち込まれたのである。加藤はその程度の面積では普通の植物園に、するしかなく、植物群落を形成させ、自由に採集できるようにすることはできないと考えて、引き下がった。しかし岡崎は諦めず、半年がかりで加藤をくどき落とし、野草園の計画をスタートさせた。9月14日に、 野草園建設に向けた最初の会合があり、名称を野草園にすることに決まった。1951年昭和26年3月23日から工事が始まり、荒地になっていたところを、失業対策事業の労務者9000人が中心になって人力で造成した。これには当時近接していた東北少年院生350人が力を貸した。 野草採集には、仙台野草の会会長の中村氷の指導により、市の職員のほか、仙台野草の会の会員、宮城県農業高等学校生物班の120人、仙台高等学校生物部の30人らが、協力し、仙台市立あたご中学校の生徒も助走を手伝った。仙台市野草園は、1954年、昭和29年7月21日に開園した。 入場料は大人10円、子供5円であった。仙台市では初めての植物園で地元に生えている野草を集めた植物園は当時日本に例がかった。初年度の利用者は半年で3万8千人で、翌年以降入園者は順調に増え続けた。1950年代は未だ自然保護の低調な時代で、1959年、昭和34年には、 山百合の球根500が盗まれ、池の魚の盗難もあった。地が立つにつれ野草園は市民の間で高く評価されるようになった。発足当初の野草園は建設局土木部土木化に属した。緑地化を経て1957年に土木局公園化の下に付けられ、以後は公園化と所属課変更を共にした。 そのの長はじめや草園主任と称したが、1971年、昭和46年に園長と解消した。1980年、昭和55年に仙台市公園管理事務所の下に置かれた。1993年、平成5年に仙台市は公園の管理を仙台市公園緑地協会に委託した。2008年、平成20年4月12日には、 一般市民向けの企画展示スペースを備えた新しい野草館がオープンした。園内にあった野草館が老朽化したため場所を移して建て替え、園のへの入り口を兼ねさせたものである。これに伴い旧入園券売場は廃止され、野草館内で入園券を購入して入園する形になった。年間を通じて様々な行事、企画がある中で、 萩祭りが最もよく知られている。仙台市は市内に昔の歌枕、宮城野の萩の宮城野を抱え、市の花を萩とする。宮城県の花は宮城野萩で、他に仙台萩があるなど、萩とつながりが深く、園内にも萩のトンネルがある。第一回の萩祭りは1958年、昭和33年に開催された。来場者に振る舞われる。 ギチ茶は第一回から改良を重ねたものである。期間中の日曜、祝日には、琴や尺八などによる方楽の演奏や、花の詩の集いと称する仙台フィルハーモニー管弦楽団との合唱などが開催される。例年、定前デラストリートジャズフェスティバルイン仙台と開催日程が重なる。楽しくご覧になりましたら、購読と良いです。クリックしてください。